かった。ここずっと気になってきてないけどな。こうだとここずっと気になってる。多分美味しいんだろうな。そんな感じしますするよね。またいずれそうやね。言われてみたらほんまやなって感じだけどな。次回行きたいほんまに。うん。結構混むんだ。めっちゃ混むやろうな。これ見るんかな。目つけて行ってくる。めっちゃ難かった。珍しいよ。こんなチェーンコントロール聞いてる店で。こんなんあると思ったもん。なんかもう、まずそもそも、めっちゃどこでも昼飲んでるのに、むっちゃ空いてんねん。ガラガラやん。びっくりしたもん、入ってる。これなんか誰もおれへんやん。ほんで全部なんかネタもなんかすごいもう傷んでるかもうだいぶ回りそうだな、それか凍ってるか早いんちゃうみたいな。これここえぐいな、だから空いてんのかなみたいな。多分もう店長の問題なんと思うけどね。だからもうダメになってどのダメになってもうその悪循環が働いてるんちゃうかな。売り上げが低いから今めっちゃ混んでますよ。いや普通混むよね、だって。騙されてるみんな行ってから思う確実。いや普通のコーナーだってどう考えてもいくらとか